こんにちは、速稼塾の久保です。ギャンブルにフォーカスですか。まあ、私ギャンブルは全くやらないんですけども、麻雀は結構長い間やっててですね、麻雀はなんでやってるかっていうと、まあ、私の場合勝てるからやってたんですよね。基本的に麻雀って機械相手じゃなくて人間相手なんで、自分より弱い人とやれば勝てるわけなんですよね。で、別に強い人と打ちたくなかったってわけじゃないんですけども、私の場合は特に選ぶ間もなくずっとやってる間、自分よりも強い人はいなかったってことで、まあ基本的には勝ちでずっと行ったんですよね。で、気をつけないといけないのが、強い人を探しに行くみたいなことをしたら、これはダメだなと思ったんですよ。プロである以上は、まあ私はね、もう麻雀プロって言ってきつい戦いをするわけじゃないんですけども、麻雀ってのは稼ぐためにやってたんで、楽しむ以上に絶対勝つのが前提だったんですよ。ですんで、強い人を探し求めたらもう自分のアイデンティティは終わりだなと思ったんですよね。ですんで、ずっとやりながら、ついには店を持つようになったというね。麻雀ずっとやってて、勝ったお金で店を持ったわけじゃないんですけども、まあ、雀荘をね、特に自分の元手が行ったわけじゃないのにやるようになったっていうのは、またなかなか難しいっていうかね、珍しい例だと思いますけども。で、結局、麻雀ずっと今度やってると、店舗のオーナーとしてやる分には、もう経営に回りますから、麻雀、お客さん相手にむしることができないんですよね。だからどんどんマイナスになっていって、だからやっぱり麻雀ってのはプレイヤーとしてはいいんだけども、店舗のマネージャーとしてはもう全然違う資質が必要だなと思ったんで、私もだからこうちょっとね、有頂天になったってとこでしょうね。勝てる勝負をすりゃよかったのに、勝てるかどうかわからない勝負をやって負けたというね。まあでもいい経験になったかなと思います。おかげさまで今こうしてますからね。なんか人間万事塞翁丸と言いますか、何が災いするかわからない、なぜが幸いするかわからないんで、一喜一憂する必要なしということなんですかね。まあ、おかげさんで私はもうね、店舗系とか法人系っていうのはもう全部私には無理だと思ったんで、こうやって、YouTube で情報発信系になったということでございます。吉田さん、お疲れ様でございます。じゃあ